願いします。皆様こんばんは。私たちは11人編成の大所帯バンドスーさんと紙飛行機です。よろしくお願いいたします。早速最初の曲に行きたいと思います。365日の紙飛行機、どうぞお聴きください。そこ
10時まで開けてくださいです。私たちは普段ヤマハの大人の音楽教室の生徒として個人個人活動してるんですけど、ほとんどの人がヤマハの生徒さんなんですけど、今回11人演奏することができました。ありがとうございます。しかも、私たちもデビューみたいなもんなんですけど、3年前から年に1曲ずつ増やしていこうということでやってきました。で、今回は3曲できるということで非常にありがたく思ってます。で、最後にゆうこママさんのおかげっていうか、ストーリーさんのおかげっていうか、すごくいい環境で私たちが一緒にできるということに感謝してます。本当にありがとうございます。で、2曲目はロマン飛行いきます。はい、お願いします。
勝手に振動がしておきます。最後盛り上げたいと思います。オールバイトレスポンスできますので、よかったら皆さんも一緒に、声かけていただけたら嬉しいです。はい、皆さん大きな声でいきましょう。Oh yeah, oh yeah, oh yeah, come on, oh yeah, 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 one, two, la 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 la
松井陽一、ボーカル&キーボード堀田智美、ボーカル&ハーモニカ山口由美子、ボーカル&ギター西山真司、ボーカル&パーカッション角田玲子、ボーカル&ギター小野弘子、ベース淡路奈穂、ドラム酒井宏、それと私、スーさんこと、鈴木武弘、ボーカル&パーカッション鈴木武弘でした。演奏は、スーさんと、上飛行機でした。終わりました。